ホットサンドメーカーで両面カリカリのベーコンエッグ。ベーコン3枚をホットサンドメーカーに並べます。反対側も同様に3枚並べ、ベーコンの上に卵を4つ割ってのせ、塩コショウ少々、お好みでチーズをトッピング。ホットサンドメーカーを閉じて中火で焼いて、両面3分ずつ焼いたら蓋を開け盛り付けて完成。お好みでトーストの上に乗せても美味しそう。いただきます。裏返すのが簡単だから両面がカリカリで美味しい。キャンプへ行ったらみんなも作ってみてね。